斬られたいものからかかってこい。抜かぬ太刀の方、天狗を放火、私たちの勝ちだぴょん。なんて、よしよし、いくよ。さて、抜かぬ太刀の方、よーし、行くよー。覚悟しろ。行きます。行くぞ。カッソン、覚悟せよ。抜かぬ太刀の方、覚悟しろ。行きます。見てや、天狗の、行くぞ。カッソン、覚悟せよ。踏む大金、蝶の方、天神のフルーツ。楽勝楽勝。よっと、よし、張り切っていきましょう。天狗の見てや、決戦。さて、抜かぬ太刀の方、安い賭けをしたな。強すぎる。なんだこいつらは。片付いたか。さすがだな、二人とも。この三人で力を合わせれば何にも負けない気さえするな。案外息が合ってるんじゃないか。エルサ、無理に仲を取り持とうとしなくていい。ジェラール、だが俺が過去に罪を犯したことは消えない。恨まれるのは仕方がない。今さら許してほしいとは言わないさ。だがカグラ、これだけは言わせてほしい。なんだ。すまなかった。俺はお前やミリアーナ、他の幼馴染たちに悲しい思いをさせてしまった。頭を上げろ。謝罪などいらないと言ったはずだ。これは俺なりのけじめだ。自己満足だと受け取ってもらっても構わない。だが俺はまだまだ。危ない。だくそ、気づいてやがったのか。バカ者、油断するな。ありがとう、助かった。刀は貴様を斬るためのものだった。憎き兄の仇を討つ。その時までは抜かないと誓っていた。だが大魔党演武でエルザと剣を味わう、そしてドラゴンたちとの戦いで貴様と一時的に手を組む。
いろいろなことを知った。じゃあ、お前が絶対の悪ではないか。そして、エルサ、姉さんの味方であることをな。カグラ、そうだ。ジェラールは私の大切な仲間だ。もちろん、お前も。だから、少なくとも共に同じ目的のために戦っている間くらいは、貴様を仲間と認めてやる。その時だけは、私は貴様を守るためにこの刀を振るう。カグラ、ありがとう。救われた気がするよ。俺もこの身をかけてお前を守ろう。貴様に守られるほど私は弱くないわ。さあ、もう帰ろう。なんとか一件落着か。宝箱か。やるようだな。相手が悪かったな。どこに行こうか。ここに行くぞ。注意して進め。よっとよっとよっと。抜かぬ太刀の形。天神のフォリアス。天狗の吐き詰め。私たちの勝ちだぴょん。なんて。帰ってきたな。しかし、二人が和解できてよかったぞ。はじめここで鉢合わせた時はどうなることかと。全面的に認めたわけではない。仕事が終わればそこで仲間関係は解消だ。まあ俺はそれで構わない。ただ貴様がどうしてもと言うなら兄さんということにしてもいい。に兄さん。バカ。ジェラールが兄さんなら私とジェラールがということになるではないか。冗談だ。ではな、ジェラール、また会おう。おう、またな、カグラ。